もももも仕事が終わるとでっかいスーツケースをも燃やしもてあれだ気持雪ちいいもものバス乗り場へ向かい気持ちいい大股で歩気持ちいいよくよかったねももちゃん。深夜羽田よかったよか発った。早朝マニラに降りおはようももちゃん。お気におはよ入りのスケジュールさ朝から